はいどうもガジマルです。今回はツッキー第22弾カモメ大戦の月島系の魅力について語っていきたいと思います。よろしくお願いします。ここまで来たらあとちょっとですね。今回はアザラシの月島が見れるので楽しみにしていてください。それでは早速参りましょう。前回はネコマ戦が終了したところで終わっております。珍しい赤足に絡まれてる。月島もすごい頑張って飛んでたじゃん。いやまあ黒谷は3回戦もストレート勝ち、さすがですね。ボクトさん調子を下げ。うんすごくいいと思う。いつになくいいと思う。声の調子がボクト超妖たちは今日これからもう一試合か。意味わかんない。いいだろ。ここで魔の3日目の話になります。疲労も溜まってきたところに1日2試合で過酷な日程だから魔の3日目。ドッキーかっこいいか。なんか物騒じゃない。キッズには響くネーミングなんでしょうね。月島てめえ日向に言ったんですけど。さすがにパイセンをキッズ呼ばわりは良くないよ。ツッキー、ツッキー仮眠中です。いつもヘッドホンしてるよな。この感じでゴリゴリのラップ聞いててほしいな。続いてツッキー山口とスマホで試合を見ています。とうとう準々決勝か。準々決勝もし勝ったらセンターコート。ツッキーなんだよ。カモゲダイのブロックがどんなにすごくても俺たちのサーブ&ブロックは開けない。何噛んだ。俺たちのサーブ&ブロックは負けない。よくもまあ2回も言ったね。めっちゃ笑ってるやん。ツッキーってこんな会話するんやね。めっちゃいいやん。カモゲ台でそんな笑うとは思うけど、ちゃんと友達なんやね君ら。続いてツッキーのお兄ちゃんとウダイくんの会話シーンです。月島さんの弟さんも出てるんですよね。おう強いよ。いいですねこの多くを語らない感じ。何がどう優れているかをこと細かに説明せずに強いよと一言だけ言う。これだけで強そうって勝手に想像してしまう。やっぱでっけえな2メートル。あいつに俺にぶつかって気づきもしなかったあいつだ。思い出した。見えなかったんだよ。認識してないものには謝れないでしょ。月島俺のサーブの時後頭部気をつけろよ。ただでさえ貧相なサーブミスるつもり。せめて入れろションベンサーブ。なんか怒られる感じになった。後頭部狙うんは無理やって。日向アイドリーやったら当たる時もある。さあカラスの高校 VS カモメ大高校試合開始です。お願いします。月島くんは白鳥沢稲荷崎猫魔戦と活躍しすぎてるんで出番が少ない。カモメ大が守備のチームやからな。ここで昼神くんがブロックを決めます。しかしここでツッキーオタクがでもツッキーも負けてねと言ってくれます。どのチームにもすごいブロッカーはいる。でも個人は所詮個人。たとえどんな優秀なブロッカーが一人いても訓練された組織にはかなわない。ツッキーが言うと説得力が違うね。筋トレの話する筋肉くらいある。ここで日向にボールが上がるんですが個人は所詮個人。組織でこそ束になってこそ最強。出ましたバンチリードブロックですがボールはブロックをかすめて相手コートに落ちます。一発目初見殺しの変態速攻にブロック3枚ついてきた。でもあれはカモメダイにとって特別なことじゃない。カモメダイのブロックは全員が伊達校の青根さんだと思った方がいい。失禁するわ。カラスの3枚ブロックが漏れなく失禁するわ。漏れてるけど。続いてツッキーの幼少期の回想です。小さな巨人の活躍を見ています。すげえまたあの10番。170センチそこそこしかないのに。しかもまだ2年だろ。これを見ていたツッキーは何を思ったのでしょうか。ここで時間は現在に戻りツッキーが映ります。第342話理性です。活躍フラグすごパチンコやった。絶対当たる演出やん。さあここで日向サーブです。サーブは普通だ。ここでカモメダイは速攻を使いますが理性が追いかけます。そしてワンチします。金層サーブからの速攻は定石。金層って言ったんだ。これにはゲトウも興奮しています。続いてローテーションの時にツッキーは高麗くんをじっと見ています。水の呼吸一の方水面切りって言いながらブロックしたら切れるかな。その場合は大地さんが切れる。そんなん言うてたら炭治郎来たよ。ここでツッキーの過去の発言を挟みブロック完成のタイミングを誤るな。そしていつも通りツッキーの指示で飛びます。高麗くんが飛んでからだいぶ溜めてるのがわかります。そして見事にタイミングを合わせて高麗くんをドシャッとします。これには小さな巨人と最強のおとりが玉ヒュンしてます。タイミングさえドンピシャであれば小学生だって田中さんのスパイクを止められる。なんでいつも俺で例える。5番はすごいスパイカーだと思います。でも必要以上に恐れることないです。タイミング気をつけてください。ほんまに君はカラスノの理性ですっかり司令塔やね。先輩方が君の言うこと全部聞き入れてるよ。こちらも負けじとブロックポイントカラスノジュレイなんて奴隷。ツッキーのうちの弟誤解聞いた。ここで高麗くんはツッキーを見ます。
異様なチビには驚かねえってか。驚いてるよ、声の低さに。めっちゃヘドバンしてる。エルレのライブ行った俺。ここで再び炭治郎とマッチアップ。ルイ君勝ち目薄いけど頑張れ。再びせーので飛びますが、宝来君は指先を狙ってブロックアウトを狙ったんですね。ツッキー顔で煽られてます。ツッキーも得意の顔芸してえんやで。続いてカモメダイが動きます。ブロックの体勢をデリケートシフトに切り替えてきます。これは注釈あるようにブロックを右または左に偏らせる配置のことです。これによりレフトの朝日さんめちゃくちゃプレッシャーを受けてます。青根3人常時前方おるよ。パンパース履いてる。初見でこのブロックを見たらみんなこう思いますよね。でもサイドに偏ったブロックだと当然他に隙ができるよね。いいのかな。そこで影山が真ん中のツッキーを使います。お金川もほらって言ってます。しかしそれを待っていたかのようにブロックが動いて、わ2枚来る、いや3枚。なんと端にいた3枚ブロック全員追いつくんですね。そしてツッキー相手にドシャットを決めます。サイドにプレッシャーをかけつつも他も通さないカモメダイのデリケートシフト。サイドにプレッシャーをかける意図はもちろんあったろうけど、その結果真ん中を使ってくることまで見越していた可能性も。誰なアメリキャンマン、怖っ。甘い、すごいな。後で滝の上さんにカモメダイの試合の録画をもらおう。ブロックオタクやん。ドシャッと決められてんのに相手ブロックの研究をしたいって。ヒロアカの世界やったら君絶対ヒーローオタクしてんで。ごめん、破壊神してたわ。王様逃げんなよ。逃げる逃げるに、あ、なんでそんな何回も最押しを切れさすねん。おい、見たことない顔なってんねん最押しが。ここで影山あえてもう一度ツッキーを使います。わお、決まったのにいがみ合い。潔とバローか。続いてツッキーボールだけ追いかけて宝来くんに追いつきますが、ツッキーのブロックを避けてコートの隅にスパイクを決めていきます。この見開きいっぱい使ってしっかりと漫画の角にボールを落とすという技。宝来くんも古立先生もすごい。今までだったらシャットするなりワンチ取るなり手応えありな場面なのにな。感覚的にはそう思うけど、それができてないってことはそれだけ敵のレベルが今までの敵とは違うってことよ。そしてガオ君にブロックを決められてカラスノは第一セット落とします。そしてコートチェンジです。またフルセットかよ。え、おーい、もう3セット目のこと考えてんのか。2セット目取る気満々か。てか当然取るってか。いや、そういうつもりでは。ん、待って、それだけは言わないで。日向みてえだな。はぁ、落ち込む。あなた失礼ですよ。ここ好きやわ。ツッキーの商用化が止まりません。とどまることを知りません。意図せずに思わず出てきた。またフルセットかよ。これはもう何よりもツッキーの商用化を示す証拠です。なんせ無意識やからね。無意識のレベルまでツッキーの中に日向が刷り込まれてます。でもその気持ちが表立って見えるのは恥ずかしい。これぞ月島系ですよ。パッと見では全然わかりませんけど、気持ちは日向くらい熱くて負けず嫌いなんですよ。これがギャップ柱の実力です。はい、ということで今回の動画は以上で終わりたいと思います。最後までご覧いただいてありがとうございました。こちらのガジュマルチャンネル、なんと実は視聴者の方の7割がチャンネル未登録です。動画の更新も不定期なので、この動画が良かった、面白かったと思われた方はチャンネル登録と高評価、できればコメントもよろしくお願いします。コメントには全部目を通しています。そのコメントを励みに次の動画作り頑張ります。次回は試合後半ですね。ツッキーの活躍シーンたくさんあるので楽しみにしていてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。今回は新企画、細かすぎて伝わらない例えツッコミいきまーす。は、異様なチビには驚かねえってか。うお、すごいやん、ヘドバンが。どうしたん、リベレーション流れ出したん。この例えツッコミが分かった人はコメントください。